怖いから。親方もうそのやり方言ってんねやな。出てきたぞ火が。フェザースティックで燃やしていく。あの神に祈る風はもう何やったのか。時間かかることも気づいた。でこのでかいやつを1個上に予備でかぶしておくと。いいね。ついてからね。なんならもう帰ってああええな。むく。相当風の音してるけど下やっぱやばいよ。これかなり便利よ。これ使えるのはぽいぽいぽい。だからぽいぽい。よっしゃ。さあ続き作っていくか。ちょっと薄めに。おいっす。じゃが2でいくか。めっちゃ燃えますよこの薪。ほう。燃えやすいけど燃費悪いな。早いですね。俺のほら炭みたいな手が赤くなるよ。でかい方がええんかな。一本入れとくってのがまあいいっすね。そいつがだからずーっとこう温めてくれる。よっしゃー。よしこんだけやればいいかな。入れすぎか。うわちょっと入れすぎたかもな。脂身もらいます。このぐらいいっときましょうか。OK。適度なサイズに切っていく。
うやって切ろう。よし。いただきます。うまっ。うお、ビーフ。うまっ。食がなおや。完成度やばいね。ビーフシチュー。完成度やばいね。キャンプ飯もここまで来たか。ああ、うまいやろ。パンつけて食うたら最高なの。ああ、あったまる。キャンプ場でビーフシチュー最高。熱っ。うまっ。冬キャン最高。